そんなにもあなたはレモンを待っていた。悲しく白く明るい死のとこで、私の手から取った一つのレモンをあなたの綺麗な歯がガリリと噛んだ。トパーズ色の好奇が立つ。その数滴の天のものなるレモンの汁はパッとあなたの意識を正常にした。あなたの青く澄んだ目がかすかに笑う。私の手を握るあなたの力の健康さよ。あなたの喉に嵐はあるが、こういう命の瀬戸際に千恵子は元の千恵子となり、生涯の愛を一瞬に傾けた。それからひととき、昔三点でしたような深呼吸を一つして、あなたの期間はそれなり止まった。写真の前に刺した桜の花陰に涼しく光るレモンを今日も置こう。